Let's do it. Hey yo. はいどうも皆さんこんにちは、新田です。新田のダンススクールやってまいりました。さあ今回ですね、こちらもリクエストを多数いただいております。アストロのラキくんのダンス解説でございます。皆さんの見ていきたいと思います。まずラインナップはこんな感じです。どうぞドンと。もうね、本当に素晴らしいです。で、今回のこのノックの曲に関しては、振り付け超難易度難しいと思っていて、ですね、一筋縄ではいかないポイントが多いです。ちょっとずつアクセントをいろんなところに入れていたりとか、体の使い方も素直な体の使い方じゃない、もう流動的な使い方をしていくので、いかにその流れに沿って自分の体を動かせるかっていうところで、もうね、ラキ君の得意分野たるところも完璧にこう出てくるので、超楽しみにしていただければなというふうに思います。ラインナップ多いのでね、たくさん見ていきましょう。まず、チャンネル登録でもね、よろしくお願いいたします。まずですね、絶妙とはこのことと、24秒ですね、見ていただきたいと思います。前でガーッと出てきて、この後ですね。というこの一連なんですけれども、まずね、いろいろやばくて、まずですね、ここの振り付けを踊ってる時のラキ君の腕の振り方ですね。腕には力をほぼ入れてません。30% とか 20% ぐらいの腕の振り方をしていて、基本的には背中周りで踊っている。もうこの体ですね。幹となる体全体を使って踊ってます。その時の背中の丸め方が非常にポイントで、背中から引っ張られる。背中からっていうね、背中からというよりもどちらかというとね、この広背筋、肩甲骨周りで踊るのがすっごく上手いんですけれども、これね、ダンスの上手い人たちができるポイントで、もうこの背中の丸め方ですね。に対して、この手の振り方。腕がそこについてってるんですね。この流動的な踊り方です。あくまでも背中が動く。そこについてくる手のようなイメージになってます。ここから、ドンと落ちますでしょ。この時にもね、両手がストーンと落ちてるんですね。ここでもだいぶリラックスした状態で。この時によく見ていただきたいのは、目つぶってるんですよ。これがもうね、ぶったまげというか、もう始まってますね、ラキくん劇場が。さすがですよ。ちょっとこれ見た瞬間にね、鳥肌が立つというか、もう自分の世界に入り込んでるっていうところが見えてくると思います。ここのね、ビタ止まりがすごい。足、つま先から首までかけてパーンって止まるんですけど、ここの2本の腕に関しては、ペッ止めずに3ぐらい残しとくんですね。1、2% ぐらいの微弱な動き、ここで残ってるんですよ。これはターンしたことによる、この軌道の余波がここで手に残ってるっていうところになっていて、この使い方が超繊細すぎる。もうね、糸の針の、その、針の、今ここでキャンって止まったの分かりますかね。ブーンカカ。これなんですね。からの、ワーと。もう初っ端からだいぶやばいんですよ。今ここでゴンってなったの分かりますかね。この鋭い首のアクセント、ゴンってなったところも取りに行くんですよ。振り付けで。ここでフーン、パーン、カカ。ブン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 、ブーン、カっていう細かいところの音を拾いに行ってる振り付けっていうところで難易度は超高いです。で、ここのね、首のアクセントの質感も超やばい。45秒のターンも最高と、この後ですね、最高峰のターンが見れますと。もう何も言うことない。本当にもうね、ラキ君のターンの右に出る人はいないんじゃないのっていうぐらいです。で、このターンのところのポイントは、ターンに入る前の足の引き方。このつま先の残し方ですね。この時に首がちょっと上向いてるの分かりますかね。この上向いてる感じ。あえて頭を後ろに下げることによって、この胸周りを使ってグッというこの軌道を見せていく美しいターン。しゃがみ方もパーフェクト。何も言うことがありません。からの49秒ですね。出力値のそれということで、この後なんですけれども。もうだいぶやばくて、ここら辺、最後のブンっていう首切るところはもうマックスで振ってるんですけど、そのマックスに行くまでの前までは 50% ぐらいなんです。5、60% ぐらいの質感で踊り始めて、70% ぐらいにしてから一気に100に持ってくっていう、このね、上げ方ですね。ここら辺に関しては 50% ぐらい。で、ここも力抜きすぎないんですよ。入れてるんです。しっかり入れてるからこそ、ここドンか、
ドンかっていうところは一個一個止まって見えてくるっていうところになります。ここもね、超綺麗で、肘の位置がやっぱ高いんですよ。しっかり上げてくるから、ダンスがクリアに見えると。からの、今のダンダがダンダンについてもちょっと出力値は強めになってます。アクセントなので。から、ここね、首グッて上げるときにもうグッ、来ますよ、上げますよっていうところから、ここでブン来るのっていうね、ここに関して一番最初見た時にはもう全く予想できなくて、どこでそのマックスのポイント持ってくるかがね、全く想像できないんですよ。今回いろんなポイントを見ていて。ただでも、後々振り返っていくと、今みたいにだんだんボルテージ上げてたりとかするので、ちょっとそこら辺ね、見逃さずに注意して見ていきたいところですね。あとは57秒のつま先と、見ていきたいと思います。この後。ここですね。このね、立ち姿、やっぱりぐっと、ひときわね、背筋が伸びた状態で立っておりまして、見ていただきたいのがこの左足のつま先。かかとががっつり浮いた状態で立ってるんですけどもね、やっぱね、このスタンス取れるのは、ラキくんだけなんですね。もう、ラキくんだけです。普通に。どのダンス見てても、あとね、言ってしまえばバンタのジミンちゃんとか、つま先の使い方こういうところになるんですけど、ここまでやっぱね、徹底的に踊れる人って少ないので、すごいポイント。からの1分2秒ですね。サビのやばいところがこれと、この後ですね、見ていきたいと思います。というところで、もうここガンガンに振ってますでしょ。もう振り付け見ただけでもうパーフェクトです。振り付けの踊り方パーフェクトなんですが、注目していただきたいところはその、ジャンプしたところの背中の使い方でございまして、ここなんです。ちょっと止めた時に、ラキ君の姿勢を見ていただきたいんですけど、さっきもちょっと言った背中から入りますよねっていうところで、今回、この体の使い方できるのすごいなと思って、単純に多分筋力の話になってくるんですけど、ジャンプした時に、右足をクロスさせるんですね、後ろに、今度は。の時の手があって、この背中ちょっと曲がってるのわかりますよね。顔の向きも入っていて、向こう側にジャンプしながら体をこっちに丸める動きをしてるっていう、もう、モンスター級の体の使い方をしていて、ちょっとやってみたんだけれども、できないの。この体勢で宙を飛べないんですよ。こういう風に。よほどの意識とよほど頑張んないと、ふんってやんないと、この体勢取れなくて、これです。やばいのは、もうフィジカルの強さっていうところで、これなんですよ。この体勢取れるのはやっぱでもクラシックとかそういう、ね、バレエの体の使い方があるからこそできるんじゃないかなと思って、この丸め方ですね。首の残し方も素晴らしいと。これもどういうことよと。バウン。まあなんかさっきのところもそうなんですけど、ラキ君の中でスイッチがギュッて入った瞬間のその出力値の高さっていうところでこういうのが出てくるんですよね。もうこれだけでもう圧倒的すぎますね。あとは、12秒の抜き方っていうところでこの後なんですけれども、ここなんですよ。1個、ここアクセントでコンって当てるんですけど、コンって当てた瞬間にここ抜くんですよ、一瞬。いや、もうね、どういうことっていう風になるぐらい、ここ、コンって当てたら、って多分ね、引っ掛けて跳ね返すだけの質感だと思うんですけど、そこに対してのその抜き方、ゴンって当てた瞬間、一気に一瞬ゼロに持ってくんですね。だからこの首の継続がグワンっていう風になるっていう、ブレるじゃないですか、ちょっと。いや、この質感出せます普通。もう恐ろしいよ、この揺らし方は本当にびっくり。ね、1分51秒ですね。鬼の質感と見ていきたいと思います。もうね、ちょっと本当に恐ろしいですよ。待って。今のところはドーンっていう音ですね。ブーンと来て体を左側にボンって持ってくんですけど、この時の質感がやばい。瞬間移動する感じわかりますかね。ドンっていうアクセントなので、ここに対してドンっていう風に当てられた質感を体で持ってくるので、グンって加速するんですよ。ヒット1個入れて。オーマイガッドと。2分13秒ですね。ズバーンと、見ていきたいと思います。ここはズバーンでございます。オーマイガッド。なんでこんなに強いのかはもうちょっと後で解説します。からのですね、クオリティの高さと2分51秒、この後ですね。
が超難しいところで、さっきもちょっと言ったんですけど、流動的な体の使い方をしなければいけないので、ここも流れが超大事になってきます。右側に手がグッと出るんですが、体はもうこっちに動いてるんですね。この引っ張り合いです。こういう風になってるので、意識は右上なんですけども、体が先行して左側に行っていて、うわーっていう風にこれね、引っ張られてく質感を出さなければいけないポイント。ここから、手がブーってきて、ここに先行して今度は手が先に行くんですね。体が引っ張られるがゆえに。で、そこから顔を残しといて、遅れてここに顔がついてくるっていう質感を出したと思ったら、今度はここから上に持ち上がる。背中がちょっと丸まってるでしょ。丸まってるというか上に引っ張られてるんですよ。で、足元もズドドドドって踏んでるんですね。上にグググググって引っ張られてる質感を今度は出さなきゃいけない。こっち来て、こっち来て、こっち来て、こうっていう、この流れを作るんですよ。と。ここのマックスまでこのつま先、肘の位置高いと。で、ここでズバーンなんですね。もう、てんやわんやでしょ、普通に見てたら。でもこれがここまで綺麗に見える。ここまで踊りこなせるっていうところが、すごいところですね。56秒の踏み込みの強さと、ここで、髪ボーンってなるじゃないですか。この強さの秘訣がありまして、今のところ超わかりやすいんですけど、この左の肘グンってアクセント取った時にも髪がラキくんブン揺れるじゃないですか。その時の左足を見ていただきたいんですけれども、ここなんですね。グーンって踏むんですよ。で、踏んでるやんってなった時に、ここ見ていただきたい。この踏み込みがあるから、この髪の毛が生まれてくる。最後のこの揺らしもね、やばいんですよね。からのですね、59秒、これがノックと、見ていきましょう。この後ですね。やばいと。ノックノックノックで最後ここブーンなる。その時の背中の丸め方もさっき言ったところと全く同じです。いや、肘の位置がね、高いんですよ。このポジショニングですね。背中の丸め方と膝の高さ。あとですね、5秒ですね。3分5秒の8切れると、この後。もうね、これもちょっとわかんないよ、もう。いや、だから、ここでそれ取るのっていうところの力強さですよね。いやー、いや、ちょっとマジでやばいっすな、これは。これだって本当に最後ですからね。3分6秒ですからね。3分20秒ぐらいの曲で。いや、ちょっと待ってくださいと。12秒ですね。低さと足元もう止まらんすよ。この低さよね。ここでガーンって取れる時の後、この足元ですね。状態をグッてここで折ることがどれだけ大変かと。できれば足だけでストンって落としたいんだけども、ここに体もついてくる。もうこれですごいんですけども、さらに見ていただきたいのがここですね。足の内側のところでガッと地面に沿わせて落としていくっていうところで、極端に下まで足を入れるっていうところです。これがつま先とか残さずに、あえてもうここまで使っちゃうんですよ。そこまですることによって、この低さが出てくるっていうところにもなってますね。あとね、3分17秒ですね。姿勢と眼差し。この後ですね。この眼差しですね。ここもね、スーンじゃなくちょっとこう入る感じ。逆か。こうか。こうか。この角度があるだけで、もうここのビューティーのね、具合が違うと。あとはこの手の付け方ですかね。違いますね。姿勢も本当にいいですよね。と、ここからの、で、ここもちょっと待ってくださいというところで3分20秒ですね。最後になります。生きてる右手ということで、ここね、やっぱラキ君ちょっと違うんですよ。他のメンバーと。全く同じ動きをしてるんですけど、何が違うかっていうと、ラキ君の右腕を見ていただきたくて。この右手。
生きてるんですね。どういうことかというと、力を抜いた状態で手首から入ってくんじゃなくて、あくまでもこの指先までに意識が指先までに意識が行き渡った状態でこれやってるんですよ。抜け方、脱力してないんです。一度も手が。っていうのが今回の、ダンスの答え合わせになりまして、他のメンバーの方たちも手出してる方たちいらっしゃるんですけど、そことの質感というか多分意識です。腕でグッて振っていくところよりも体全身に常にある程度の緊張感みたいなものがあるので、ここのグンってやった時のクリアさ。あとはこの後ろでクッて取った時のここのストップですね。と、この右手の軌道ですね。肘から出てますでしょ。要するに腕が死んでないっていうところでのこの使い方です。このね、終わり方、派手にボーンじゃなくて、さーっていったところの最後のこのディティールなんですけど、肘から出してくよねっていうところで、やっぱちょっと別格だなっていうところのラキ君になります。多分ね、これ久しぶりにだいぶ情報量が多いんですけれども、いかがですかねいかがですかねってもう聞いちゃうんだけれども、もう凄すぎて、もうね、なんでしょうね。踊ってる時に、まず最初の方でもう目つぶってたじゃないですか。ターンを回る時に。あそこら辺からすでにもう没入しているというところがあって、その自分が没入するところと、あとはアイドルというポジションでもあるので、お客さんありき、誰かに見せるエンターテインメントっていうところも忘れずに踊っていると。ただ、一度アクセルを吹かしてしまったらというか、スイッチが入ってしまったらもう止まらないというところがありまして、さっきのブンっていうところとかそうなんですけど、みたいな、その出力値みたいなびっくりすることがたくさんあるじゃないですか。もうめちゃめちゃフィジカルが強い。あとは背中起点で踊ってるっていうところですかね。前のラキ君のダンスよりもすごく意識してるんじゃないかなってちょっと思ったんですよ。あえて背中を丸めに行く。バレエやってるダンサーの方たちって背中丸めるスタイルがちょっと苦手なので、基本的にはこの姿勢です。で、踊るっていうところになってくるんですけど、こことその背中の使い分けをすごく前後ですかね。奥行きをすごく使ってるなっていうイメージがあります。もう立ってるだけで前のこのね、立体感みたいなのがすごいんですけど、そこに対して後ろの立体感も意識して踊ってる感じがあって、さらにバージョンアップ。止めるところもそうですし、もうね、最初から最後まで全て体の四肢がね、生きた状態なんですよ。これはバンタのジミンちゃんも全く同じです。右手出してるんだけれども、左手から出してるんだけども、この右手もね、生きてるよね。みたいなところがあって、全くもって通ずるところがある。で、ラキ君の場合は本当にこの姿勢、バレエがすごく見えてくるっていうところもあって、あとはその没入感ですかね、に関してはだいぶ秀でてて、見てる側としては、もう心打たれます。本当に素晴らしい。いや、で、あとこの前ツイッターでコメントをいただいて、マスクして踊るやつ、一番いいなって思ったのがね、ラキ君だったんですよ。紫だったかな、確か。やっぱそうなんだと思って、もうちょっと嬉しかったもん。あ、やっぱそうですよねみたいな。一番いいなって思った人が、なんか、この人って結局誰なんですかって聞いたら、ラキ君なんですっていうコメントもいただいて、いや、素晴らしいなと。これからも楽しみにしていきたいと思いますね。はい。という感じでね、リクエストや質問などありましたら下の方からお願いします。チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではまたお会いいたしましょう。ありがとうございました。よいしょ。